徒歩で船橋の豊かな野草や花木を巡るコース。歩いているからこそ出会える美しい景観や新たな発見と、それらを切り取りカメラに収めながら楽しく健康的に歩いていきましょう。今回歩く船橋の豊かな野草や花木を巡るコースはこちら。千歳船橋駅前を起点にしてぐるりと一回り、森重通りを通ってビオトープのある船橋三丁目野瀬公園や四季折々の野草が見られる船橋小道など、船橋地区の自然豊かな場所を巡ります。ここで船橋の地名の由来をご紹介しましょう。地名の由来はいくつかの説があり、そのうちの一つに、住民が船橋という船や材木など水に浮くものを水面に並べてつなぎ、その上に板を渡した浮き橋を架けたことからその名前がついたと言われています。さてコースの紹介に戻りましょう。レンガ造りの壁線がある希望ヶ丘公園や、昔の地名を今に伝える巡り沢稲荷神社、船橋神明神社などを巡ります。そんな船橋地区を巡るおよそ70分の船橋の豊かな野草や花木を巡るコースの見どころをご紹介しましょう。今回のコースのスタート地点、千歳船橋駅前には住民の方に親しまれている柳の木があります。まだ小さな柳の木ですが、この柳には歴史があるんです。はい、こちらはもともと駅前に植えられシンボルツリーとして住民の皆さんに親しまれていた柳の木の3代目です。2006年の小田急線の高架化工事の際、残すことも考えられたのですが、傷みが激しく惜しまれつつも伐採された柳の木から、町の方々のご協力のもと接ぎ木が繰り返され、ようやく千歳船橋駅前に戻ってきたものです。今回の船橋の豊かな野草や花木を巡るコースを案内してくれるのは、船橋にある専門学校、世田谷福祉専門学校の学生さんたち。渡辺くん、児玉くん、よろしくお願いします。シンボルツリーの柳を後にして森重通りを進みます。森重通りはどうしてこの名前がついたのでしょうか。森重通りとは、昭和を代表する日本の名優森重久彌さんのお名前からついた通りなんです。そうなんです。国民栄誉賞を受賞した俳優森重久彌さんが近くに住んでいたことから、森重通りという愛称で親しまれ、2010年に世田谷区の道路通称名となりました。この森重通り周辺にはお店がたくさんあるので、そちらも訪ねるとより楽しいと思います。森重通りを抜け、左に曲がって住宅地を歩きます。しばらくして見えてきたのは船橋観音堂。船橋観音堂の創建について伝承では、15世紀後半に世田谷城城主の吉良重隆によって船橋にあった浄徳庵を宮坂に移し、浄徳院とした代わりに建立したと言われています。さて船橋観音堂を後にして先へ進みましょう。続いてやってきたのは船橋三丁目野瀬公園。お茶の師範であった野瀬市より寄贈され、地域の方々の検討を経て平成21年4月に開園。庭の木々や植栽、門、井戸、灯籠、大谷石など当時の野瀬邸の面影を伝えています。この公園は世田谷地域風景資産に選定されていて、地域住民による管理・運営、ビオトープ作り等が取り組まれています。自然管理のため石灯籠のあるビオトープ周辺は柵があり、イベント開催時以外は入れませんのでご注意ください。こちらの野瀬公園をカメラに収めるには、どんな風に撮るのがおすすめなのでしょうか。普通の公園にはない門をフレームに入れつつ、
庭園のようなビオトープ周辺を撮影すると野瀬公園らしい一枚になると思います。季節の花木や野草を鑑賞したり、草花に集まる虫を観察したりと、船橋三丁目野瀬公園は自然と親しむ場所として最適な場所です。続いては船橋三丁目野瀬公園のお隣、船橋地区会館。この特徴的な外観を思わず写真に収めたくなりますよね。こちらの船橋地区会館は約30年前に建てられており、ルカホームや逗子葉山の一連の住宅などを手掛けられている建築家長島浩一氏が設計をされた建物です。コンクリート打ちっぱなしの外壁に青いタイルがポイントで使用されており、特徴的な外観となっています。また弧を描いた曲面の片流れ屋根は豊かな内部空間を作り出しており、温かみと親しみやすさを感じる建物です。1階にはロビーいっぱいに広がる木のテーブルや、公園を望む縁側があり、地域の方々がここで囲碁をされることもあるんだそう。続いて向かったのは船橋地区会館を出てすぐ目の前にある船橋小道。ここからは渡辺くん、児玉くんと一緒にベトナムから福祉を学ぶために留学しているビンさんとフエンさんも一緒に案内していただきます。世田谷区の地域風景資産に選定されている船橋小道は、水路跡を土の道として整備した遊歩道で、小説ねじ巻き鳥クロニクルのイメージ舞台と言われています。こちらは船橋小道の会の方がボランティアで風景作りに取り組んでいます。こちらの案内を見てください。今見ることができる野草が載っています。こんな風に春夏秋冬を乱れる野草をボランティアの方が紙にして掲載してくれているんです。楽しめる野草を事前に知ることができると見逃さずに鑑賞できますね。では歩いてみましょう。住宅街にある場所とは思えないほど緑が豊かですね。緑が多いため夏場は涼しいでしょう。虫除け対策をしてゆっくり歩いてほしいです。こちらではお気に入りの野草を見つけて、思い思いの一枚をカメラに収めてみてはいかがでしょうか。その季節にしか出会えない草花があるはずです。ここで渡辺くんと児玉くんとお別れ。ビンさんとフエンさんで船橋切手の桜の名所と言われる場所へ向かいます。ここで同じ世田谷福祉専門学校に通う島本くんと合流。島本くん、よろしくお願いします。それでは烏山川緑道を歩いていきましょう。この周辺は桜の木が植えられていて、桜小路と呼ばれています。春になると本当に綺麗なんです。桜が烏山川緑道に沿って植えられており、春には桜を見ながら散策ができるんです。円形広場には桜の花びらが烏山川を流れているように、子ども文化村の子どもたちが手作りしたタイルで表現されています。この桜のタイルは手作りなんです。一枚一枚少しずつ違っているんです。緑と石畳が整備された烏山川緑道は、烏山川を暗渠化して整備した遊歩道で、全長およそ7キロあり、船橋7丁目にある千歳温水プールあたりから三宿の北沢川緑道との合流地点まで続いています。ところどころに橋の名称が欄干に残っているので、探しながら歩くのも散策の楽しみですよね。 UR 住宅前の緑道は公園としても整備されていて、池では大きな金魚が泳いでいます。アヒル池を泳ぐ金魚や色とりどりの花に出会える公園は、地元住民の憩いの場として親しまれています。ベンチが多くあるので、歩き疲れたらこちらで休むのもいいと思います。こちらの公園周辺は
コースの中間にあたるので、ベンチがたくさんあるのは嬉しいですよね。さて、希望が丘図書室前を通り過ぎ、船橋で写真映えするポイントが多いスポットへ向かいます。続いてやってきたのは、レンガ造りの壁線がひときわ目を引く希望が丘公園。こちらの公園は昭和52年に開園した洋風造りの公園。壁線から水が流れる様子は周囲の風景とともに清涼感を感じることができ、地域住民の方々に親しまれています。時計塔の周りには藤が植えられていて、藤が咲く季節には藤棚の下でランチを食べる人もいるんです。レンガ造りの壁線や時計台、アーチ橋など、なんだか外国にいるような気分になりますね。ヨーロッパのような雰囲気がおしゃれで、ドラマの撮影でも使われています。写真を撮るなら、おしゃれなレンガ作りの壁の石積みがおすすめです。時計塔も映えると思います。写真写りの良い公園なので、いろいろな場所を撮影するのもいいですね。希望が丘公園を後にして次のスポットへ。環八通りにかかる歩道橋を渡ります。実はここは夕日スポットなんです。あちらのガスタンクの奥に沈む夕日がとても綺麗なんです。世田谷百景の一つ、巡り沢のガスタンクの奥に夕日が沈む景色を見に、ぜひ一度訪れてみてください。ガスタンクの近くには珍しいガス灯もあるんですよ。ガスタンクの目の前にあるこちらの児童世代小学校には、有名な画家さんの壁画があるんでしょ。この壁画は芽生えという名前が付けられており、一世代小学校を建設する前の遺跡調査で発見された千戸記時代の千歳台遺跡をモチーフに、水のほとりで古代人の家族が穏やかに暮らしている様子が描かれています。谷内六郎さんが小学校の開校のお祝いのために原画を描いてくださったそうです。作者の谷内六郎さんは有名雑誌の表紙のイラストを創刊時からおよそ26年間描き続けた方で、当時この近隣に住んでいらっしゃったことから、開校のお祝いのために寄贈された壁画なんです。小学校の開校以来、児童たちを見守り続ける壁画と別れ、続いてはこの付近、千歳台一帯の氏神様へ。ここからはビンさん、フエンさんと代わってフォンさん、タイン君が加わります。3人が訪れたのは巡り沢稲荷神社。千歳台はかつて巡り沢と呼ばれており、その名前を今に伝える貴重な神社。巡り沢とは地形から付けられたものとされています。町名が千歳台となったのは昭和46年のこと。御祭神は宇賀の御霊の御事、菅原道真を祀る天神社を合祀しています。本来脇の木々は世田谷区の保護林に指定されていて、住民方たちが大切に管理をしています。地元住民に大切に育まれている黒松や欅など緑豊かな境内では森林浴が楽しめます。この神社の見どころは何といってもイチョウの木だと思います。そうなんですよ。参道脇にあるイチョウの木が紅葉の時期になると本当に綺麗なので、ぜひイチョウの間から見える本殿を撮ってほしいですね。巡り沢稲荷神社を後にしてコースを進みましょう。
住宅街なので車通りも少なく散策も安心ですね。都会の風景の中に珍しいものが見えてきました。こちらは何ですか？こちらは果樹園です。千歳船橋は昔農業が盛んだったため、今でも果樹園などの農園があるんですよ。夏から秋にかけて区内のふれあい農園では果物の収穫ができるので、都内で珍しい体験をしてみませんか？果樹園を後にして続いてのスポットへ。住宅街をしばらく歩くと見えてきたのが続いてのスポット、宝生寺。こちらでは世田谷区の名木百選に選ばれた水流ヒバが出迎えてくれます。多摩川88箇所霊場の一つであり、創建は不明ですが、その歴史は古く室町時代に遡ると言われています。境内には土地の大木があり、土地の木寺とも呼ばれ、鐘楼や四季折々の風情を楽しむことができます。続いてやってきたのは宝生寺のお隣にある船橋神明神社。ここでビンさん、フエンさん、小玉くん、渡辺くんと合流。最後は皆さんに紹介していただきましょう。船橋神明神社の創建は不明ですが、1839年建立の石鳥居があったり、松や杉の古木も多く、早くからこの一帯の氏神様として崇拝されていました。入り口にある大きなこちらの黒松は、世田谷名木百選選定にされています。黒松の表面がゴツゴツとしていて、なんだかたくましくてかっこいいです。地域の歴史を今に伝え、町のシンボルとなる樹木を世田谷名木百選としており、境内にある黒松群も名木百選の一つ。黒松は葉が太く長いことや力強さがあることから、別名男松と呼ばれているそうです。名木百選に選ばれている黒松から見た本殿を撮ると、長い間船橋を守ってきた神明神社の力強さが表現できるかもしれませんね。なるほど。見守り続け、住民の方々に愛され続けている神明神社を撮るなら、黒松を絡めて撮影するのがおすすめですね。ルートはこのまま千歳船橋駅に戻ります。他にも見どころはたくさん。先ほどの船橋神明神社では、9月の最終週には船橋神明神社の例大祭が行われています。こちらでは大小の神輿渡御や船橋独特のお囃子、船橋囃子を楽しむことができます。おみこしを担ぐ人々の熱気に圧倒されますよ。また希望が丘公園で毎年11月3日に開催されている船橋ふれあい祭りは、自分たちの住む町を愛して育てる地域人づくり、各世代の住民の信頼と親睦を深める、住民が主役の楽しい祭りづくりを目指したお祭りなんです。ぜひ散策をしながら訪れてみてください。船橋地区には緑豊かな船橋小道や烏山川緑道、そして洋風造りの希望が丘公園、長い歴史を持つ巡沢稲荷神社や宝生寺など、歩いて巡ることのできるたくさんの見どころがあります。歩くことで病気の予防や健康の増進にもつながります。歩数計をつけて何歩歩けるかチャレンジしてみてはいかがでしょうか。